はい、グレーゾーン TV です。どうしたん、こんばんは。城跡好きすぎじゃね。まあ、たまたまね、今城跡連発ですけど、まあ、今回小畑城跡という場所になります。ここでは過去に実があったみたいで、白骨化された遺体が発見されたこともあったみたいですね。噂かガチかはちょっと分かりません。分かってから来い。もう分かってから来てほしい、とにかく。あとここでロイさんにやってもらいたい検証があるんです。それはまあまた話しますけど、まあ、ちょっといつもと違う検証を一つやっていただきます。まあ、また話してもらうのもいいんだけど、はい、無駄な抵抗になるかもしれない。いや、やります。でちょっとね、ここあんま道分かってないんですよ。ずっとじゃん。で目指してほしいところが本丸跡です。あ、まあ分かりました。まあ行きますか。はい、まあごだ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 言ってるもしょうがないんで。そうですね、お願いします。はい、どっちですか。わかんないっす。ここだ。お前そこだぞ、マジで。そこもわかんねえのどうやって行くの俺。あ、まっすぐっす。あ、めっちゃ強くした。戦闘キャラセックスにさ、めっちゃ山じゃん。え、ここ歩く系っぽいっすね。ぽいっすねってか。マジか。足元だけ気をつける。いや、すごいよね、もうね、これ山じゃん。これどっち、左しか行けないね。これ行くなってことでしょ。あ、そうだね、こっちだね。あ、よかったね、分かりやすくしてくれて。なんでここ、え、すげえ V だ。入り口が、入り口が V。 確かにデリケートゾーンだな。よくわかんないけど言ってること。本丸目指してくださいね。いや、わかんない。とりあえず上の方に行くんでしょ。いや、本丸です。いや、わかんねえ。だから本丸っていう文字を見つけたら反応してください。本丸っていう文字、本丸あとこちらみたいな、多分案内あると思うんですよ。あ、そう。これ歩くじゃん絶対。だよね。歩くじゃん。参った、疲れたもん。もう疲れてるよな。あ、看板ある。本丸あとこっち。あ、こっち、ほら。ダメ。うん、見てないけど。いや、見ろよ、ならなら見てから言え。いいよいいよ、ロイを信じるよ。まあ、信じろ。でもさ、首吊りって書いてあったんだけど、首吊りどこで。いや、でもそんなのできとこいっぱいあんじゃん。え、でもさ、まあ、ちょっと暗いんだけど、こんな遠いじゃん、こんな傾斜登ってさ、やる。やる人はやんじゃね。だからやる人の気持ちが分かんねえから。まあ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 、それに関しては分かんない。でもさ、こんなとこ夜さ、人来ないじゃん。なんか事件性あるよね。ああ、なるほどな。ロイはさ、ドキュンだからさ、そういうの怖くないかもしれないけどさ、普通の人やっぱ怖い。ドキュンじゃねえ、やからじゃん。なんだ、悪口言うために来たのか。やめろよ。歩ってんだから一生懸命。雨降る前に終わらせようぜ。なんだお前、ちゃんと検証やってね。検証はお前に任せる。いやいや、無理無理無理。あ、竹っすね。うわ、すげえ。なんか竹が変な切られ方してる。あ、ほんとだ。てか竹の子じゃない、あれ。竹を切った後だな。あ、そういうやついっぱいあるよ。竹の子ってなんか、ね、ほぼ年がら年中取れるっていうもんね。あ、足元なんかぬかるんでる、めっちゃ。あ、ちょっと待って。足元ぬかるんでるから気をつけろって言ったの俺。そうですね、白いスニーカーで、自分の写して、ごめん、言うやつ間違えた。お前から言ってほしかった、逆に。ぬかるむから長靴履いていこうねまで言ってほしかったよね。待ち合わせ場所から出るとき、長靴持ってきましたって聞きましたよね。聞いてねえから。マジで。ばっかついてるね。心霊スポットって山が多いんで、どうしても。なんだ今、今聞こえたよな。こっちだよね。なんか聞こえたぞ今。今聞こえたよなお前な、ね、合ってるよね俺ら、一緒だよね。一緒だって今。こっちでしょ。あーみたいな。おい、なんだ今。いやいやいや、おい、なんだ今。待って。だって駐車場誰もいなかったぞ。しかも結構歩いてるし。なんか叫び声っつうか、なんかわーわーみたいな。え、違うかな、こっちだよね。え、なんだ今。なんで笑えんのマジで、意味わかんねえんだけど。笑えねえじゃん。いや、びっくりしたね。これは検証が楽しみですね。獣かな。いや、どうだろうね。てかまずお城があった形跡がなくない。まあでも結構城跡ってそういうとこ多いですよ。もうほぼほぼ何も残ってないっていうところが。ああ、そう。ここじゃねえのか。ほら、
あー、濃いわ。てか、落としたのこっちの方じゃん。じゃあだよ、なんか上から聞こえたんだよ。大丈夫？いや、連れてきてそれなしじゃん。大丈夫かどうかなんてお前が一番分かっててほしい。これ一応おばた城本丸跡。だから本丸のとこで今ちょうど。ああ、はい、これよく見て地図。何？井戸跡って書いてあるとこあるでしょ。そこに行きたいんです。お前結局井戸なの今日？たまたまね。マジ？まあ井戸自体があるかは分かんないけど、井戸跡だから。その周辺で白骨化された遺体が発見されてます。マジ？なんで今言うのそれ。さっき言ってさっきそれを聞いてたらここに来るときに気持ち作ってこれんの。はい。だからついてそれ言うのやめよう。すいません。あんま力抜けんなお前。本丸跡っつっても多分何もないんで、この中のどこかに井戸跡って多分書いてある場所があると思うんですよ。だからその周辺でまあ検証なりなんなりをしたいなと。看板は一個一個見ていくしかないかもしれないね。井戸。あ、あった。井戸って書いてあります。あ、本当だ。ここっすね。はい、この中か。これじゃん。おお。あ、こういう感じね。ここじゃん。あ、もう埋められちゃってんのね。なんかこの辺で白骨化された遺体が発見されてるみたい。だからもうかなり。ここにだって人来ないってことじゃんじゃん。白骨までするってことは。だよね。そしたら掘り返して白骨したのか、そういうパターンなのかな、はいはいはい、置いてあって白骨したのかで全然変わってくるよ。ちょっとそこまでは分かんないですけど、そこまで分かってから来たら。確かにそうだね、ロイさんが言ってるの正解かもしれないね。ちょっと一回カメラいいですか。はい、ロイさんにやっていただきたい検証があるんで。うん、ここでやっていただきたい検証が、うん、まあ過去にも似たようなのあるんですけど、うん、これですね。何これ、かぶる系じゃないの。お前ふざけんな、俺やだ、くせえからお前が持ってる。いやいやいや、ただのビニール袋だから。だから何、匂いはしません。するよ、お前が持ってるやつは全部。お願いします、じゃあカメラお願いしますじゃねって。いや大丈夫、ただの袋だから。匂い嗅いでみっかい。お前はくせえだろ、お前が持ってくるものすべてが。くせえ、くせえんだってな。これはくせえ、毎回くせえんだっつんだよ。なんでこんなくせえの袋が、何入ってたんだこれ。いやそれ多分 DVD とか入れてたやつですね。まあいいや、我慢する。見える？見えるわけねえだろ。ちょっと黙っていただいて。いやくせえのに。ちょっと感じてもらいましょう、いろいろ。もう感じてる、ずっと。もう多分これもう匂いしか感じれねえ。あれ、なんでこっち向いた。音すっからだ。そっちから落とすんだよ。あ、これでも明かりでわかるでしょ、ここまでくっと。あ、わかる、ここまでくっと。これは、うん、いや、それはわかんない、あのオレンジっぽくは見える。あ、見えるんだ一応、うん、ちょ、目つぶってもらっていいかな。ぶっ飛ばすぞお前。お前どこまで俺を焦げにしたいんだ。ちょっと一回後ろ向いてじゃ。そうそうそう、あ、オッケー、ストップ。ちょっと待って、え、なにめっちゃ怖え、ま、本当に真っ暗なの。じゃあマジじゃあ臭さと怖さがマジで融合する、こっち向くと。だってこれが井戸跡だから。分かってる、そっちを向いてほしいんだよね。うわ、これめっちゃ怖い、真っ暗だから。ほんでこれ何すんの。じゃあ問いかけてください。おい、ちょっと待ってよ、やだ。そっちを向いて問いかけてください。何を。まあそれは一言一言俺が言うんで復唱していただいて、そっちを向いて、そう、誰かいますか、誰かいますか、もしいるなら返事をしてください。もしいるなら返事をしてください。 YouTube に出ませんか、 YouTube に出ませんか。おめえ言ってんじゃん、つーか。いや、まだまだ、お前言えよ。まだついてますよ。私の名前はロイです。私の名前はクズオです。ロイです。クズオです。ロイです。クサオです。もう一回じゃあ最初からやり直しますね。なんでだ、もういいよ。もう一回最初からやり直します。やだこれもう。マジくせえ。本でしゃがんでもらっていいですか。ふざけんなよ。しゃがんでもらっていいですか。そっち向いてしゃがんでください。ちゃんとそっちまっすぐ向いてください。なんか特にね、俺あんま考えてなかったのよ。おめえもう最悪なのこれ。もう最悪すぎる、マジで。ここまでやらしといてノープランは最悪だ。もう地獄じゃん今日。俺は真面目にお前の話聞いてんだけど、はい、アホ臭すぎて。口笛はやめて。もうマジでやだ俺。
本当にやめて、口笛とか裏握手とか俺がこの状態でいる時にやめて、どれだけの恐怖と匂いを味わったと思ってる。本当におめえがやれよマジで。じゃあお前やれマジで。いや大丈夫です。いやダメだ、俺持つから。おめえがやれよマジで。じゃあお前やれマジで。いや大丈夫です。いやダメだ、俺持つから。お前やれ。意味ないっす。でもマジでいいから、くせえからかぶってみろ。くせえだっつうんだよ。何これ。だからわっか、おめえが持ってきたんだ。部屋にあったただのゴミ袋なんですよ。最悪だ一番。買い物とかで使ってねえから。わが脳がけ垂れてねえで早くかぶれ。何の匂いだこれ。早くかぶれ、雨降ってきてから。俺これ初めてじゃないですか。うん、見えるもん、オレンジのやつは。ダメ、回れ右。あ、怖え。だ、怖えんだっつうの。真っ暗だもん。そう、めっちゃ怖えの。マジで何も見えないからね。ダメ。あ、これ怖いかも。何も感じないですね。あれ、どうした。何も感じないですね。ただ暗いだけで。何、いや待って、真っ暗になったんだけど。待って待って待って、遠いから。え、遠いわ。何が。あの無言怖いからマジで。お前いつも俺にやんだそれ。遠いからとか何言ってんの。いつもやんだろ。ほんでおめえ結局それ被って何が違ったわけ。いや、なんか感じてほしかっただけなんで。見えない状況の怖さ、まあ、とりあえずさ、はい、じゃああそこでトリフィールドとバケタン、とりあえず、はい、ああいいっすよ、うん、じゃあとりあえずせめて匂いついてんやつ持ってこい、マジで。いやいや、ついてないと思ったろ、ゴミ袋だから。一回嗅いでこいんじゃん。本当にマジで。じゃあバケタン、はい。赤だったら嫌だったな、ね、ここまでふざけといてお前かな。それでマジでやべえこと起きたらどうすんだお前。ほんと責任取ってね。じゃあトリフィールドいきます。やれ。今はゼロですね。お前それぶっ壊っちゃうじゃん。ゼロなんだけど。いや、さっきもそうだったじゃん。あ、1。もうでもそれもう意味なくね、それ。2。分かったって。もう1でも2でも別に変わんねえのよ。これもっと井戸に近づける。あ、入れ入れ。いや、入っちゃダメだよね。入りたいけどダメ。入っちゃうよ、お前。入りたいけどもおかしいぞ、お前。ゼロっすね。なんだ入りたいって、お前。まあ、やりたいことはやったんで、もういいんすよね。俺の中では。あ、いいの？はい。心残りない？全くないっすね。やりきった、ちゃんと。その後悔しない？もう来ないよ、ここには。まあ、そうですね。うん。まあ、多分俺たちとは相性が合わなかったっていう。いや、別に相性が合う場所がいらねえんだよ、俺。じゃあ終わりね、これ。終わりっす。ここ。まあ、まあ、だって回ったし、はい、やれることはやったし、はい、って感じだと思ってますけど。はい。もうじゃあ、はい、はい、じゃあ、ボルテージ。ボルテージゼロです。ゼロですね。ロイさんは？ゼロ。匂いは？匂いのボルテージがあるの？あるよ。ぶっちゃけあれは臭いと思いました。でしょ？で、100だって。根源が臭いからな。そもそもが。まあ、オッケーオッケー。はい。じゃあ、次どこ行くか分かりませんけど、次の場所は、はい、こちら。言えよ。